ラストチャンスにかける選手もいます。32歳、後のない戦いが続いています。今週また一つモンスターが伝説を生んだ。怪物の遺伝子に男は挑もうとしている。石田翔32歳、追い続ける相手は井上選手です。井上選手に勝って世界チャンピオンになりたいっていう。石田が狙う井上とは、井上の弟とましては日本人がやるってなったら名前売れるんでね。石田が戦うバンタム級 WBA のチャンピオンは井上尚弥の弟拓磨。男の夢は母に捧げる夢でもある。世界チャンピオンになってな、お母さん助けるから大丈夫とか言ってね。だが道は険しく、世界前哨戦は前代未聞の事態に。日本に来てからこれ使う、そんな青な話あれへん。それでも見せた何話のど根性。母が落とした涙の訳は、生まれ育ったのは堺。自分が成功するにはこれしかないと通信制の高校を選んで17歳でプロになった。喧嘩上等のやんちゃではない。武器はディフェンス。これまで37戦、一度もダウンがない。まあ、僕はどっちかから打ち合わないんで、ボクシングっていうアウトボクサーなんかな、パンチだけじゃないっていう戦い方で勝ちたいというか。ボクシングを始めたのは小学6年生。以来20年、夢を諦めずに来た。苦しい時期というか時間帯もありましたけど、世界チャンピオンになったら全て報われるんで。6年前にはせっかくのチャンスを生かせなかった。そして今32歳、年齢を考えれば次が最後の挑戦になる。現王者は28歳、モンスターの弟井上拓磨。勝って人生を一変させたい。井上尚弥選手の弟に、弟の世界チャンピオンに勝ったって言ったらまず注目されますし、僕なんかやっぱりまだね、全然無名ですから、そこでこう一発ね、勝ったら、まあ、名前も、まあ、人気も出ますしね、絶対に。大一番を迎えた。勝てば世界王座挑戦の権利が手に入る。 OK、 リミット 53.5、 リミットです。だがもし負ければ引退を考えねばならない。顔合わせを終えたその時だった。敵陣営が契約とは違う自分たちが持ち込んだグローブでやらせろと詰め寄ってきた。日本に来てからこれ使う、そんなアホな話あれへん。ああ、はい、はい。No. レッドコーナー。これやってなくなる可能性もあります。はい。そう言ってます。試合が。このまま試合中止の可能性も。なぜ、なぜここまで来て。
ミディオンに来てからこれ使う、そんなアホな話あれへん。世界前哨戦前日、敵陣営が事前契約とは違うグローブでやらせろと詰め寄ってきた。そうするとね、結構揉めちゃうんですよね、こういうケース。言っちゃ言わないになっちゃうじゃん。初めに言うてるし、これワンセットしか持ってきてない、もう認めろって言ってないと。石田君は選んでください。当然だが、最後は相手が折れた。今、すみません、決着しました。揺さぶりだったのか。いずれにしても精神的な消耗が激しい中、石田は試合前日の恒例行事へ。どうぞ。過酷な減量の後に食べる母の手料理、これがお決まり。好物ばかり出てくる。やれた、楽しみ。この試合の時は、まあ、必ず帰ってくるから、それがもうめちゃくちゃ嬉しい。電話でパパに来た時に、電話でめっちゃ声元気なかったから、お母さんちょっと来た、なんか心配になって、家族を思い、家族に思われ、それが石田の夢の原点。昔ね、ちょっと主人ちょっと体の調子ね悪くして、仕事をちょっと行けなくなった時があるんですけど、昭和5年6年ぐらい、誰も いないと思っても奥の部屋でね一人泣いてたんですよ。お母さんが、私が、たまらんようになってね、どうしようこの先生活できへんかったらどうしようみたいになって、そしたらね、知らん間に翔がね入ってきててね、で一緒になって泣いてくれたんです。あの日の約束を叶えたいから、トントンってやってね、お母さん、お母さんが大丈夫、僕がなボクシングでな世界チャンピオンになってな、お母さん助けるから大丈夫とか言ってね、もう泣きました。もうそれでまた、だからもう、ずっと私は応援していこうってね、その時から、母の苦労は絶えなかった。一家の生活と石田が学ぶボクシング、パート3つに内職を掛け持ちして、なんとか賄った。でも全然しんどくなかったですよ、本当に。必死でなんか鉄人やもん、やらなあかんみたいな感じやったから、ありがとう。これ安田じゃないんだよ、悪い。おかんの笑顔をもっと輝かせたくて、石田はリングに上がる。苦労かけた分、世界チャンピオンの親ってなったら、それが一番やっぱり嬉しいと思いますし、僕は世界ほんま取るしかないです。やってきた勝負の時、負けられない戦い。母は客席から応援する。背負う思い、世界戦へ最後の関門。序盤、石田は右ストレートをヒットさせ、持ち味のディフェンスも冴える。だが試合が進むに従って、相手のスピードが上回り、パンチをかわせなくなる。このままでは勝てない。石田はある決断をする。
スタイルとは違う打ち合いを挑んだのだ。勝つためにあえて踏み切った一か八かの賭け。背負う思いが背中を押す。まさに死闘。12ラウンド戦い抜いた。結果は王者に挑める。プレッシャーもありましたし、ほんまにたくさんの人に応援してもらって今日を迎えれたんで、いつも負けて泣いてたんで勝って泣けててよかったです。自分のスタイルを捨ててまで手にした一勝は井上拓真への挑戦権。対戦を待ち焦がれるその王者は来年2月世界6位の外国人と防衛戦を迎える。もしそこで井上拓真が負けたら、そんなことは一切考えていない。本当にでも個人的には勝ってほしいですし、向こうの上で拓磨選手とやりたいというのはね、本心なんですけど、拓磨選手に勝って世界チャンピオンになりたいという思いはあります。王者井上拓磨と拳を交えることを信じている。だからその時までもっと強くなる。オカンとの約束はまだ叶っていないから。お母さんにはやっぱりね、勝つ姿見せたいですし、何よりね、世界チャンピオンっていう、ベルトをやっぱり見せてあげたいですね。はい、お母さん泣くでしょう。泣くでしょうね、僕も。